はい、おはようございます。釣り子 TV です。8月も新作のワームがめちゃくちゃ出てる。いろんなメーカーからいっぱい出ている。全部欲しい。とりあえず目に見えるものいっぱい買ってきてますけどね、今日はですね、これ結構これ待ちに待ってたんですよね。今カツの今エビアンクルゴビートライデントプロってやつなんですかね。今エビってのが、ついに店頭に並んでいたので一つ買ってきてみました。でカラーがですね、今エパープルワカサギっていうことで、名前に今エって入ってますからね。今エプロの自身のスーパー、ここぞっていう時に使う色なんじゃないかなっていう感じで、結構綺麗な、ちょっと見えづらいですけどね、色味だったんで、カラーは今エパープルワカサギっていうのを買ってきてみました。で価格がですね、1袋851円だいたい。最近1袋800円台っていうのが多いですね。じゃあ早速ですね、開けていきたいと思います。これね、フィッシングショーでも並んでいてすごい気になっていたんです。これまさか中にあのシステムが入ってるんですかって聞いたら、そうですっていう風にお答えいただいて、なるほどなるほど、これは欲しいなという。何かって言うと、あのミハラムシの中身がこう一体成形のシリコンラバー、これが入ってるっていう、このシステムが入ってるんですね。専用の、これを今エビ用にあつらえた専用のこういうパッケージなんですね。はい、どうですかこれ。これは良くないですか。手が 1,2,3,4 本ずつと下に2本、上のところがこう4本ずつサインで、下が2本ずつ、ちょっと透明っぽい色なんで見えづらいかなと思うんですけど、でトライデントなんで、トライデントこう三つ股の槍ですかね。このお尻の方が三つ股の槍がついていて、これも針があってこうプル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 、常に動いてくれそうですね。ミハラムシはまあ相当釣れましたからね。でっかいのからちっちゃいのから、見えるバス片っ端から食いつくんじゃないかなんていう、高性能なワームで、まあ今でもボックスの中に釣り行くときは何かあった時のために一応ミハラムシは隠してあるんですけども、最近あんまり使わなくなってたんですけども、またこのちょっと今エビ、これを1個買ったからにはですね、ちょっと上流の気難しいバス狙ってみようかななんて気分にさせてくれますよね。で数が何個入ってたの、850円で、5個ですね、5個が入っております。で今エプロのブログなんか読んでると、この中にネイルシンカーをインサー中に入れて、でマス針とか、あとはオフセットフックなのかな、まあセットして、で沈めてバスが気になったらテッて動かしてパクって食わせるっていう、こういう使い方が餌のように釣れるようなっていう風に書いてあったんで、早速ですね、亀山ダムなんか上流部行った時に、結構上向いてるバスって結構釣りやすいんですよね。岸際なんかにいて、さらに上なんか向いていようもんだったら、結構いわゆる虫パターンのやつなんかで釣りやすい、サイトのバスなんじゃないかななんて思うんですけど、何気に少し難しいのが、下で何かほじくるように食ってるバス、まあ鯉みたいな動きしてるバスっていうんですかね、結構いるんですよね。見てると上の方に虫っぽいの入れたらもう完全に無視して、なんか下の方でハマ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 なんかずっとやってるんですよね。そいつらどうやって釣んだろうって、あいつら何食ってんだろうって、絶対こんな感じのちっちゃいエビ食ってんだろうなって思うんですよね。もしくはゴリとかなんですかね、なんかそこら辺のエビとかゴリとか食ってるってのは間違いないかなと思うんですけども、そういうやつを攻略するときに、ちょっとこれにブログに書いてあったですね、重りインサートのちょっと沈め込んでタタッタタッタタッって動かすような、何何何食っちゃえみたいな、こういった釣りしてみたいなと思ってですね、いいですね。5匹いますからね。でやっぱこの中身がこの一体成形で、中にこのシリコンのシートが入ってると思うんですけどね、これによって本当、壊れづらい。ミハラムシもですね、去年ミハラムシ耐久テストみたいなのとかやりましたけどね、本当何匹釣っても何匹釣っても壊れづらい。ただ
この頭のところを大切にちょっと使ってやらないと、ふとした瞬間に頭が裂けてないとかポロンって出てくるんだっていう、そういう最後を迎えたりするんですけども、まあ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 、こういうちっちゃいワームって一匹釣ったらすっぽんでいってはい終わりっていうことが多かったんですけど、この手の餌持ちのいいシステムってのは本当にありがたいですよね。この先控えてるダイナゴンのネオなんかもコイルなんか内蔵してなくしづらい仕様になって出てくるみたいですからね、それも出たら、買えたら買いたいななんていうふうに思っておりますが、今回はとりあえずこれも早速、明日ぐらい釣り行こうと思ってるんで、その時早速持っていこうかと思うんですけどね、上流の気難しいミエサイトバスに一ついかがでしょうか。今勝のですね、今エビ、これを買ってきてみたよ、こういった動画でした。はい、釣りコー TV でした。